気づくポイントはここだ。ってことで、こんにちは。学習塾1945だ。今日の問題はこちら。まずは一時停止をして解いてみてくれ。じゃあ確認をするね。まず注目すべきはここだ。港もしくは空港って書いてあるけど、これを一緒にしちゃいけない。地図を見るとちゃんと区別されてんだよ。これを見ると B と D が空港だね。で、空港で運ぶものといったら、そう、IC 集積回路だ。集積回路は小さくて軽いから飛行機で運びやすい。だから B と D の空港には集積回路がランクインしてるはずなんだよ。そう考えると Y が集積回路となるだろう。で、D は千葉になるんだけど、千葉は石油化学が盛んなはずだ。でも石油化学系はここにはランクインされてない。当たり前だ、石油は飛行機じゃ運ばないかんね。あんなクソ重いもの飛行機じゃ運ばないよ。海外の石油を輸入するときは船だ。千葉で石油化学が有名なのはあくまでも港でわかる話なんだね。ということで Y は集積回路なんで、正解は赤かのどちらかになる。じゃあどっちが正解なんだって話なんだけど、ここは C に注目しよう。 C は港で三重県あたりだね。三重県といえば県庁所在地の津よりも四日市の方が有名だ。四日市の方が人口が多くてでかい。で、その四日市といえば四日市喘息ってあったよね。公害について確認したい人は動画説明欄を見てくれ。じゃあその喘息の原因って何だったんだろうか。それは石油化学コンビナートで大気汚染が出たことだよ。つまり四日市は石油化学で有名なんだ。その四日市あたりの C の Z に入るのは石油だろう。 Z が石油、 Y が集積回路となれば答えは可しかない。魚介類はどうでもいいよ。ってことで今回は以上だ。ぜひ高評価、チャンネル登録を頼む。あとコメント欄に今回押さえたことを一つだけでも書こう。書いたらさらに効果上がるよ。最後まで聞いてくれてありがとう。